トナム情報ウィークレス。各地の天気です。ホーチミン市では大気汚染にご注意ください。今日の幸運のヒントです。本日のメニューです。ナンバープレートの管轄が変更へ、業界から最低賃金の引き上げ延期の提案、タイの証券会社 ASPS がベトナム投資を推奨。ナンバープレートの管轄が変更へ、5月21日からナンバープレート登記の管轄が警察からコミューン、日本でいう町村役場に管轄が変わります。これに合わせて登録証明書のフォームが変わり、これまで間違っていた英語表記も見直されます。以前に語訳でシット、座る、になっていたものがシート、座席数、となります。また登録事務所からオンラインシステムで車両を持ち込まずに一時的な仮登録をしたり便利になるようです。ベトナムではバイクの普及が5000万台を超え、昨年の新車販売は250万台となっています。業界から最低賃金の引き上げ延期の提案、ベトナム日本ビジネス協会、ベトナム繊維服協会、ベトナム電子ビジネス協会ほか8つの協会が2023年1月1日から最低賃金を引き上げる提案書簡を首相に提出しました。4月12日全国賃金評議会は2022年7月1日から最低賃金を 6% に引き上げる最終決定をしましたが、新型コロナなど経済環境を踏まえて延期を陳情した形です。具体的な理由としては、過去2年間に社会隔離で生産性に深刻な影響があったこと、関連して消費者物価の上昇が抑えられていることなどを挙げています。最低賃金は地域によって異なり、主に4つに区分けされていて、ベースアップでも18万ドンから26万ドンと差があります。新型コロナのため2020年から最低賃金の更新がされておらず、ベトナムでは年初から議論がされていました。タイの証券会社 ASPS がベトナム投資を推奨。タイのアジアプラス証券はベトナムへの投資を増やすことを推奨しましたとベトナム医学部ディアが伝えています。十分な現地労働力、最低賃金の低さ、着実に増加している所得に基づくベトナムの高い成長見通しであること、ロシアの原油供給に対する制裁が債券市場と株式市場への影響が限定的だったことが主な理由です。ASPS の調べでは、ベトナムへの海外直接投資は新型コロナの影響下でも2022年の第一四半期に前年比 7.8% 増加し、2028年まで毎年 5から7% の予想でタイとシンガポールを上回っています。安定性では米国 S&P が 10% 低下したのに対して、ベトナム株価指数 VN インデックスは 2% の下落にとどまったことを指摘しています。記事の URL は動画下の解説をご覧ください。今日のニュースはいかがでしたか？感想やご要望をコメントに入れていただけたら嬉しいです。しんちゃお。